チャコ先生の教室へようこそ。本日はいつもの授業形式の動画をお休みさせていただいて、来週の動画から使おうと思っているある道具の準備をする様子を動画に収めちゃおうかなと思います。それがですね、これです。見たことありますかね。新品でございます。小学校の、まあ、1年生とかマス目の入った黒板を見たことがあるんじゃないかなと思うんですけども、それを買いました。はい、こんな感じでございます。めっちゃちょっとずっしり重たいんですけど、ざっとですね10枚あります。で、裏がマグネットになっているっていう感じですね。で、まあ来週からこれを使って好きな作品とかの文字を使って文字講座をしていこうって思ってるんですけども、で、黒板って実は新品の状態でいきなりチョークを使って書くとあんまりよろしくなくてですね、消しにくくなったり傷つきやすくなっちゃったりするので、それを防ぐために黒板とチョークをなじませるシーズニングという工程を行います。今日はそのシーズニングっていう工程そのものを一本の動画に収めて、来週からなんでそういうのをやりたいと思ったかっていうのをちょっと雑談とか交えながらお話ししていく動画になりますので、よろしくお願いします。で、シーズニングのやり方をざっとご紹介しますと、例えばまずこの1枚にチョークでですね、こう全面に塗っていくんですね。真っ白にします。で、その後に固く絞った雑巾でこれを拭いて、最後に空拭きして終了っていう感じになります。そしたらね、書きやすくって滑らかな書き心地になって長く使えるっていうことなんで、早速ねそれをやっていきたいなと思います。はい、10枚あるんで、まあ5枚ずつやっていこうかなと思います。真っ白に塗りつぶしていきたいと思います。はい、1枚終わりました。こんな感じです。真っ白になりました。これをあと9枚やっていく感じになるので、まあ早送りでやっと3枚終わりました。はい、5枚終わりました。じゃあ残りの5枚をねやっていきます。ラスト1枚です。はい、というわけで10枚全部真っ白に塗るのが終わりましたので、チョークこんな感じです。半分以下になっちゃいましたね。薄っぺらい感じになっちゃいました。で、今度は黒板消しでこの白いのをね普通に消していきたいと思います。で、ちなみに今これどこで拭いてるかっていうと、この白い鉄の棒とか、これがね普段使ってる黒板です。なので黒板の下はこういう風に、白いビニールシートを敷いていまして、そこの上でならチョークの粉が落ちてもいいように、いつも敷いています。これで3枚目おしまい。はい、ラスト1枚です。はい、完成です。黒板消し真っ白になっちゃいました。ちょっと床を拭きます。汚っ。はい、で、今からこれを濡れ雑巾でしっかりね拭いていきたいと思います。で、拭いたらすぐに乾いた雑巾で拭いてあげます。これでシーズニングが完了っていう感じですね。これをひたすらね10枚繰り返していく感じに、あと9枚ですね、やっていきます。まあ、なんで突然この書き方のマス目黒板を買ったのかっていう話をちょっとしたいと思うんですけど、まあ4月からね、自分の好きなものについてこう授業するっていう形式でこの大きい黒板を使って普段から授業動画上げてるんですけども、最近ですね綺麗に字書くのにすごいハマってまして、小学校の時ってなんかめちゃくちゃ教科書みたいなあの字書く先生たまにいませんでしたか、皆さんの学生時代。特に小学校かな、国語の教科書みたいなのお手本みたいな字を書く先生っていませんでしたか。私はあの字がプロの書道家とかの字よりも美しいと思ってて、もう教科書に載っている50音の字の形が一番美しいなって今まで見てきた字の中でね思ってるぐらいすごい好きで、で、まあ私は小学校1年生の担任をねしたことがあるんですけども、で、それに伴って、まあ、恥ずかしくない字を書きたいなと思って結構好きで練習してたんですけども、そしたらその時にこの黒板を使ってもちろん指導してて、で、結構ね面白いんですよね。このマス目があるんで、あ、こんな風にひらがなできてたんだとか結構発見があって面白かったんですよね。で、
その時からすごい黒板に字書いたりするのがすごい好きだなってのは思ってて、なんか自分の字の癖がね結構嫌いなので気を抜くと丸字になっちゃったりして読みにくくって、でなんかこうせっかく書くんなら綺麗な字書きたいなと思って最近練習してたんですけども、それがすごい楽しくなってきてしまって、これが自分が一番実は楽しいんじゃないのかみたいに最近思うようになりまして、でまあ私は書道の免許とかないんですけど、でも好きで書いてたら周りの人がいつから書道やってるのとか言うぐらい結構綺麗だって言ってもらえるようには昔に比べたらなって、大人になればなるほどそれをすごい言われる機会が多くてですね、でそのためにいや書道なんて習ってないですよって言ったら、それなのにそんなに綺麗な字が書けるのって結構言っていただけることがあって、なんかそんな風に言ってもらえるのかってまず思ったんですね。プロの方とかその段を持ってる方からしたら私の字は全くもって美しくはないと思うんですけど、まあでも自分でここはこうかなって思って書いたら、まあそれなりに美しくは書けるんだなっていうのが分かったし、それで実際に教えた子供たちも自分がこういう風に書くんだよって言ったら字が綺麗になっていたのは見てきたので、その段があるとかないとかじゃなくて、やっぱ教える人が好きだったら上手になっていくもんなんじゃないかなと思って、で私はせっかく字が好きなので、でまあ教えてたっていう経験もあるから、まあできるかできないかは別として、面白いか面白くないかは別として、教えるって言ったらまあなんかおこがましいですけど、まあちょっとなんだろう、気の抜けたエンタメかなんかとして楽しんでいただけたらいいかなと思います。一個思ってたことがあって、その担任のしてた時にね、こういうのを使って例えばひらがなの指導をするんですけど、結構ね、まあ、私の勤めてた学校が厳しかったのかもしれないんですけど、書いちゃいけない言葉っていうのがあるんですよ。まあ、例えばですよ、キャラクターの名前とかピカチュウとかあんまり堂々と黒板に書けないんですよ。例えばカタカナの勉強をしてて、カタカナのウの勉強をするとするじゃないですか。でウのつく言葉誰か知ってる人って言ったとして、ピカチュウのウって言うとするじゃないですか。まあ書くんですけど、言えば、でもなんかじゃあそこから例えばウがつくポケモンをみんながバーって言い始めたとしたら、あーポケモンばっかりじゃつまんないねって言って、まあ大概キャラクターものは避けていったりまあするんですね。まあそれがポケモンじゃなくても戦隊ヒーローの名前とか他のゲームの名前とか、まあなんかそういう固有名詞っていうんですかね、そういうのはまああんまり学校現場の中ではまあふさわしくないものとして結構排斥されてるというかね、まあだって教科書に出てこないじゃないですか。なので他にも教える言葉があるっていう理屈はわかるんですけど、でもそれだけが得意な子も結構いるんですよね。教科書には出てこないんだけど深海魚の名前がめちゃくちゃ言える子とか、教科書に出てこないんだけどすごい珍しい恐竜の名前を空で言えちゃうとか書けちゃうとか、でも得てしてそういう子が好きなものってあんまりなんかこう授業で知ってても扱ってもらえないんですよね。だからなんか学校では扱ってもらえないし絶対黒板とかには登場しないけど、でもその言葉で練習した方が絶対楽しくって書けちゃうんじゃないかなって個人的には思ってたんで、なんかそれっぽいことがこの茶子先生の教室の方でね、これからやっていけたら面白いかなと思って、なんとなく来週からやってみたいと思います。で、慣れてきたら、オンラインでですね、ズームを使ってオンライン書き方教室みたいにして、小中高校生ぐらいを対象に、ま、学校じゃ、そのテーマは扱ってくれないだろうけど、例えばなんか、アイドルの名前とか、好きなアーティストの曲名とか、なんか、こう、一個、固有のもの、ドーンってあげてもらって、それを、一緒にね、私が教えながら、練習して、で、その人は私にこう、その好きなものについて喋ってもらうというか、私に教えてくれるみたいな感じで、ゆるく雑談書き方教室みたいなのをね、やっていけたらいいかなと思っております。で、そのためにこれをね、準備させていただきました。ので、ちょっと書いてみましょうかね。はい、こんな感じです。初書きしてみましょうか。あー、ちょっとここが上がっちゃいましたけど。まあいいや。え、逆か。こっちになるのかな。どうですかね。ちょっと字が気に入らない。子がなんかでかいんですけど。お、消しやすい。
すげえ。消しやすい消しやすい。いい感じですね。めっちゃ書きやすいです。もうちょっとこの文字をアップにして、一文字一文字解説したり、雑談したりしながら動画上げていけたらいいかなと思います。この字でやってくれとか、この字をこうなんか教えてほしいみたいなやつがありましたら、はい、コメントで書いてほしい字を教えてください。また来週からなんか適当なゆるい動画が始まりますので、よろしくお願いします。はい、それでは本日の動画はここでおしまいにしたいと思います。ありがとうございました。